はい。今日は6章と7章で6章なんですけど、クラフティング・マーケティング・コミュニケーションズプランという章をやっていきます。マーケティング・コミュニケーションということについてお話ししていくんですけど、まずこのマーケティング・コミュニケーションというのがマーケティング戦略の全体の中でどういう位置づけなのかということを最初にお話ししたいと思います。で、マーケティングミックスは皆さんも把握していると思うんですけど、その製品、価格、プロモーション、流通である中のこのプロモーションに当たるものになります。で、マーケティングミックス、この 4P っていうのは企業側、売り手側からの視点のものであって、買い手側からのマーケティングミックスっていう 4C というのがあります。でこれはコンシューマー、カスタマーコスト、コミュニケーション、コンビニエンスというものがあって、それぞれ 4P と 4C で対応するんですけど、例えばコンシューマー、消費者のニーズや求めていることを解明してくれるものこそが製品である。あとは消費者コストというのは価格にプラスで購入コストとか時間とか労力、コストを含めたものが消費者からするコストになる。あと流通っていうのは4P であるプレイス、場所だけではなくて買いやすさ、利便性っていうのが大切であるという意味でコンビニエンスというこの4つの買い手側からの視点のものがあるんですけど、そのうちのプロモーションと対応するのがこのコミュニケーションですね。なのでこの 4P のプロモーションと 4C のコミュニケーションつまり広告とか販売促進とかそういうことが当たるので、今日はこれについてやっていきます。で、一応このプロモーションっていうのは販売促進といって企業から消費者への情報を一方的に伝えるものであって、コミュニケーションっていうのは企業と消費者がお互いに情報を伝え合うっていうこの視点の違いを分かっていただけたらいいかなと思います。で、これはテキスト本文抜粋なんですけど、マーケティング戦略を実行するには効果的なマーケティングコミュニケーション計画が必要である。マーケティングコミュニケーションは単にあなたの会社の製品やサービスの利用可能性、利点および価格についてをターゲット市場に伝えることを意味するっていう内容があるので、どちらかというとさっき買い手側と売り手側っていうのを見てもらったんですけど、売り手側の視点からのマーケティングコミュニケーション計画を作ろうという内容かなと解釈しています。で、一応今日の発表の流れとしては、マーケティングコミュニケーションの計画を作るにあたってどんなものが効果的かっていうことと、あとマーケティングコミュニケーションミックスというのと、こちらのプルマーケティング、プッシュマーケティングっていう2つのマーケティングコミュニケーションの戦略についてやっていきます。で、最初に効果的なそのマーケティングコミュニケーションの特徴というのをざっと4つ挙げていきます。まずマーケティング目標が明確であること、プロモーションにおいてのそのメッセージがターゲット市場のニーズや要望にマッチすることと、実行することが慎重に計画されていることと、プロモーション結果が正確に評価されること、この4つの特徴を持つものは効果的なコミュニケーション計画になるということです。で、じゃあその計画を立てるにあたってコミュニケーション、プロモーション、どんな手段、ツールがあるのかっていうのがあって、それがマーケティングコミュニケーションミックスになります。これはそのコミュニケーション、プロモーションの手段の組み合わせになります。一番ピンとくるのがまず広告ですね。プロモーションといったら広告かなみたいな感じなんですけど、広告主によるアイディアやサービスなどに関する有料の非人的なプロモーションと、パブリシティっていうのがあって、これはメディアとかに報道として製品だったりサービスを取り上げてもらうっていうものになります。で、この違いとしては、例えば雑誌とかで広告欄あるじゃないですか。あそこにはお金を払って自分の会社の広告を載せてもらってると思うんですけど、パブリシティっていうのはお金を払うことなくて、雑誌とかの人たちに取材とかインタビューに来てもらって
その製品とかを向こう側の解釈で記事として取り上げてもらうこと。お金をかかるかからないっていう違いもあるんですけど、広告とかを載せるにあたっての主体性が違って、上は広告主販売者の意向に沿った広告を載せてもらうのに対して、パブリシティっていうのはそのメディア、取材報道陣側の解釈でそのまま抜けられるものなので、そういう違いがあります。あと販売促進。販売促進っていうのは、例えば店頭に商品だけじゃなくてポップを立てたりとか、店頭に立って進めたりとか、あとはこれとこれを一緒に買うとお買い得ですよとか、そういうものですかね。あと人的販売。これは直接製品を買ってくれるんじゃないかという見込み客に対して対面で押し売りというか売り込むことです。あとダイレクトマーケティングといって郵便、電話、ファックス、メールなどを使って直接的に売り込むことと、あと電話とかだとその場で直接購買者の反応を受けることができるということが特徴です。で最後、口コミ。これも一応コミュニケーションツールの一つとして捉えられるんですけど、実際に買った人の評価とかなんですけど、口頭でのコミュニケーション、略して口コミです。わかりましたいや、知らなかったから。ですよね、私も知らなかったです。で、じゃあ今この大まかな6個を挙げたんですけど、実際にプロモーションしていくにあたってどうやってこの手段組み合わせを選ぶかということについてのヒントなんですけど、これをいくつか紹介して私のセクションは終わりなんですけど、まず一つ、消費者の購買準備段階を推測する、それに適用するコミュニケーション手段を選ぶということです。で、購買準備段階というのはネットから拝借しましたグラフなんですけど、例えばある一つの製品があったとして、それを購買者の人が認知段階、まだ知らないって時に人的販売、直接的な押し売りをしても、いや買わないでしょってなるじゃないですか。なので認知段階ではやっぱり広告が一番効果がある。で、逆にじゃあ買おうかなって確信の段階になった時は人的販売が一番効果的であって、で1回買いました、もう1回買うか再注文どうしようかなっていう人に対してまた同じように人的販売しても効果は赤い線ですね、上がらなくて、で逆に販売促進、例えばこれとこれを一緒に買ったらお得ですよとか、今買ったらこれがついてきますよ、そういうキャンペーンとかを追加していくことで効果が上がるので、この購買者の準備段階というのを把握することが大切です。ともう一つが製品ライフサイクル段階。これ先週出てきたところであれじゃないですか、導入期とか成長期とかあるんですけど、それに合わせて適用させていくこと。例えば、ざっと見て分かっていただけるか分かんないですけど、成長期だったら大体もう製品が知られてる時期なので、口コミ効果とかでプロモーションツールは大体縮小していくとか、それに対応させていきましょうということで、あといくつか挙げると、今この2つですね、準備段階と製品のライフサイクルに適用させましょう。もう一つ、会社の市場での規模、ランクに適用させましょう。例えば市場リーダーとなる大企業とかは販売促進を進めるよりも広告とかを大々的にやった方が収益が上がるし、逆に小さい小規模な会社であれば広告よりも販売促進を持ってその売り上げを上げていく。もう一つ、ターゲットとしている製品市場に適用させる。で、例えば自分の企業がパソコンに使う小さな部品を作りました。それを売り込みたいです。それってパソコンを作る会社が買うものじゃないですか。だから広告とか販売促進とか
やるよりも直接的に人的販売とかダイレクトなマーケティングをしていく方が効果が上がります。で最後なんですけど、プル戦略とプッシュ戦略を区別します。でこのプル戦略とプッシュ戦略について今から詳しくやっていくんですけど、イメージとして例えばプッシュ戦略っていうのは直接的な販売、押し売りみたいな感じで、プル戦略っていうのは広告とかさっきのパブリシティみたいなのを利用して人ではない別の媒体を利用して消費者を引きつけるっていう、この区別、どちらが適しているかという区別をしましょうっていう以上5つですね。マジ代わりになんかちょっじゃあ次にとあんな準備してフルマーケティングのコミュニケーションについてですね。フルっていうのは引きつける力っていう意味で訳したんですけど、フルマーケティングに内包される要素のうち広告は最も破壊力を持つ方法の一つになっています。広告を中心として今日は話を進めていくんですけども、見てないですよね。これスライドと対応してない。一回出しちゃおう。あれか、交換すると先にプッシュを、そうだね。なんかちょっと先にプッシュの方を説明します。すいません、先に、プッシュ戦略の方について説明します。で、プッシュ戦略についてはここの上がっているプル戦略とは何かと、プッシュ戦略における販売員のタスクと、プッシュ戦略におけるその代表的なその販売員に対する評価のコツっていうものについて説明していきます。まずプッシュ戦略とは何かなんですけども、さっきさんが言ったように、押し売りですね。つまりは一般的にプッシュ戦略が使われるのは企業から個人もしくはそれこそ企業から企業とか企業から個人へ直接製品を売り込もうとしているときに用いられる戦略になっています。でその時のセールスする販売員に課されているタスクなんですけど、1つ目が新しい見込み客を見つける。これは、そうですね、服とか買うときに服見てるじゃないですか。そうすると店員さんがこの商品はこうでみたいな質問してくると思うんですけど、販売員にその製品の魅力や購入について聞いてくるような、その製品について積極的に興味を持っているような人たちを見つけることです。で次がフェイストゥフェイスでのコミュニケーション。これはそのまんまなんですけど、直接会ってってことですね。でこのフェイストゥフェイスでのコミュニケーションだと、その場で顧客が疑問に思っていることや心配に思っていることに関してすぐ答えることができるからという理由からフェイストゥフェイスのコミュニケーションを進めています。で次が、実際に売り込むですね。この売り込むときはこれは企業の場合なんですけども、教科書には売り込むときはドアノックするところから始まるというふうに書いてありました。であとその後製品やサービスを実際にプレゼンして売り込むようになります。で次サービスをする。でここのサービスはアフターサービスでのっていう意味でのサービスをするです。で、例えば製品の修理や壊れた部分の交換などです。で最後に
マーケット調査を実施するっていうのが販売員のタスクになっています。で次が、その販売員に対する評価の仕方ですね。でざっとこの7個です、7個があるんですけど、1個ずつ